はい、おはようございます、サトシンです。イージーゴイング、今日は琵琶湖で、まあ、僕初登場なんですけど、なんとかいい形にしたいですね。まあ、ちょっと大きい台風接近の時から放水量が強くて、それによって魚がこう行動できなかった状態が本当に一昨日まで続いとったんです。で、昨日からガーッとそれが活動を起こし始めたことによって、それまでの連れてたパターンが一気に崩壊 して、で、一気に崩壊するとともに必ず何か新しいものが生まれてくるんですけど、それが多分バスがこうその長い間食える状態じゃなかったのが食いに走り出したというか、次なる段階にこう動いていってるような感じになってたんで、ドンピシャこの餌と言おう、まあ餌と言えるようなプロップマジックの出番かなみたいな、これのプロップマジックの威力をお伝えできればいいかなということで、張り切って行ってきます。風はどんな感じなんですか？風はね、ないですね。何個が昼から2とか、ラッキーですね。そんな荒れるっていう感じじゃないです。もうこれ見た感じに分かるように、もういろいろな種類のウィードがこうベッド状になってるんですよ。だからこうなかなか通しにくいんだけど、その中にこうポジションしてるやつを上で出すために、これを隙間をこう通していくみたいな。はい。で、普通こうヘビーテキサスとかパンチングみたいなので中を釣るじゃないですかね。その魚を上で呼ぶ力をこいつ持ってるんですよ。で、それを今から点々とこうエリア回りながらそれを証明しますっていう感じです。ただちょっと切れ物が多すぎるね、これ。だからこういうとこから引き出すんで、やっぱりこの手のルアーでロッドがミディアムライトでも12ポンドある方が安心ですわね。まあ、今これザイル R の12ポンド巻いてるんですけど、もう12ポンドでもこれ普通に投げてだいたい30メーターぐらい飛んでるんでね、もう誰が投げてもまあ20メーター以上は楽に飛びますよ。だからこの75ミリのルアーにして別に太いわけでもないし、もう誰が見ても小さいルアーなんだけど、それがそれだけ飛ぶというのは、やっぱこういう系のルアーって水面直下、まあ、もしくは水面で食わすんで、すごいこう警戒されやすいんですよね。で、飛べば飛ぶほど当然魚に対してのプレッシャーかかりにくいし、見切られにくいんで、飛距離というのはものすごい重要なんで、そういう点においてもこのプロップマジックは優れてるんじゃないですかね。お、来た、やっと来た。おー、まあまあや、おらおら、ブラックが始まりますよ今から。読んじゃったですね。で、これの最大なる特徴はこれのことです。前から襲う、これが
このシングルス一社にした最大なる意味なんですよ。で、前から襲ってくれたらフッキング率も当然上がるし、バレにくいんですよ。他のまあ、あの動かない系のルアーって必ずね、水中で襲うのを見とっても後ろから襲ってるんですよ。だからかかりが悪かったりバレたりするんで、これは前から襲うことにものすごい意味があります。おお、これまあまあないの？入られた。おお、めっちゃ引く。いきなり来たね今。これも4乗馬やね。うお、ちょっと待ってよ。うん、今いきなり襲ったね。恐ろしいわこいつ。ほらこれ前ですよ。必ず前なんですよ。必ずフロントを襲って、だからこういう刺さり方とか、あとはもうガブッとこう横に食うみたいな。でも今なんかもう映りました。これがこいつ餌と言えるルアーなんですよ。やばいですよ。だからこのよ、ほら、よし、待ってきて。今度はでかくないです。今度はでかくないよ。外れた。前が外れた。ほら、前が外れたよ。今度。あ、今ね、こうかかってた。こういう風がポロってポロって取れたね。お、来たぞ。また普通や。またまあまあや。お、こいつ、ば、黒いぞ。魚体が黒い。はい、また前フック。もう完璧、完璧、完璧、完璧。やばいでしょ、これ。もう完全に餌ですもん。もしかして餌よりすごいかもしれないですよ。あ、来たよ。でもでかない。これは、これはもうだいぶ小さい。外れたな。うわ、これもやっぱりこっちにかかってますんで、歯の跡があります。ここに、だからこう、こうかかってたんで、今ここが今取れた。だからどのサイズも鉄食いじゃなくて前から来るもんで絶対バレないんですよ。リアフックがフォローに入るんで、これがね、最大な意味があるんですね。